者に力を。もう少しだ。まずい。生かしては返さんぞ。僕だってやれるんだ。まだまだ。者たちを癒したまえ。成長を実感します。下がれライアス。かの者に力を。
この者に力を。かの者に力を。かの者に力を。ダルシス帝国万歳。終わったのね。よくやってくれた。王子、バルディア城からダルシス侵攻。そうか。ならば一度城へと戻り、全軍をもってダルシスへと。ディゴシネ、首を洗って待っていろ。必ず倒してみせるぞ。サルラス式の訓練をしていれば余裕だぜ。反撃に転じたレビンたちに対し、敵軍はワール川に沿って防衛線を張り巡ら。相手でも勝てそうよ。女神様からの新たな使命ですね。